回の裏です。この後がグラシアル、松田、内川とつながっていく、打順としては下っていくところです。交流戦で山口からは三振2つ、そしてライトフライ。コース別のグラシアルの打率をご覧いただいています。ピッチャーから見た視点です。本当に今年は打線、ウクビソンが多かったですね。いやもうあのインサイドのさばきも上手ですね、はい、少しインサイドに来たボールを入れていきました。そのインサイドのボールでした。逆転ツーラン、すぐにホークスが逆転。阿部のホームランの後、このグラシアルのツーランホームラン、2回両チームともにホームランで点を取り合います。ちょうど小久保さんがそのインサイドのお話を。